大ゲームです。本日も動画を見ていただきありがとうございます。新型 M1 チップ搭載の MacBook Air 3ヶ月使ってみた正直なね感想ですね。こちらをレビューをしていきたいと思います。まあ、前半はですね M1 の Mac のちょっとね発表会とかもね、振り返りつつですね、まあ、主にその外観とかデザインの部分で、まあ、使ってみて感じたことを、まあ、そこをね主にお話ししたいかと思います。で、後半はですね、お待ちかねの性能とか中身の、話ですね。まあ、実際ね、3ヶ月使ってみて、まあ、どうだったのかっていうところ、まあ、もちろん正直に、語るっていうところで、まあ、いい点はね、結構いろんな方、もちろんね、言ってるので、まあ、そこはもちろんなんですけども、まあ、今回は特にまあ、デメリットもね、3ヶ月使ってみていろいろちょっと見えてきたので、ちょっと細かい点もね、含めて、すべてね、ちょっとお話ししたいと思います。で、最後に、M1 のね、その MacBook の、まあ、選び方ですよね。まあ、なんで、よく聞かれるのが、その Air と Pro の違いとか、まあ、どう選ぶのかだったりですね、まあ、メモリその8ギガ16ギガを、まあ、選ぶポイントをね、ちょっと簡単にではあるんですけども、お話ししてますので購入の際のね、ちょっと参考にしていただければと思います。こちらのチャンネルでは Apple 製品をはじめとするですねリーク情報だったり賢い買い方を分かりやすく解説したりですねガジェットのレビュー動画っていうのもね、定期的にアップしてますので、まあ僕も含めてね皆さんと一緒に IT リテラシー高めていければと思っておりますので、まだチャンネル登録していない方はぜひねチャンネル登録していただければと思います。で、一番右側通知ベルも押していただくと次に、ね、最新情報届きやすくなりますので、もしよろしければお願いします。で、まずね昨年のその11月にね M1 の Mac がね発表されたんですけども、まあ、同時にその3つのね Mac が発表されたので、まあ、びっくりしたっていうところですね。はい、まあ、新たにね、まあ、Apple 独自の CPU M1 チップが発表されまして、まあ、パフォーマンスとか性能がね、まあ、すごいということでね、まあ、いろいろな方からまあ話題になったっていう流れなんですけども、まず発表されたのがまずデスクトップ用の Macミニ、その次に MacBook Air ですね、まあ、今回レビューするもの、最後に MacBook Pro もね、まあ、新たに、まあ、全部 M1 チップ搭載で出たというところです。はい、まあ、M1 MacBook Air はですね、まあ、前の世代に比べて最大で 3.5 倍の性能がアップしたりですね、まあ、GPU 性能、まあ、こっちは画像処理になるんですけども、関しては最大で5倍の性能アップと。で、まあ、同等クラスですね、まあ、同じぐらいのパソコンで一番売れてる Windows PC、まあ、マシンとかと比べると最大で3倍高速だったりですね、もはやもう過去1年に発売されたノートパソコン、まあ、全てのそのノートパソコンの 98% より速いと。98% ね、パソコンを、駆逐できると。進撃の巨人化みたいな。私上位 2% ですみたいなね。まあ、これ僕が言ってるわけじゃなくて、Apple が発表会でこういうふうに堂々と発表してましたと。しかもそのバッテリー持ちとかに関しては最大で、まあ、15時間のウェブブラウジングができるっていうふうにね、言っておりました。はい。まあ、最初にこの発表会のね、内容を見たときは、まあ、さすがにね、その Apple さん、ちょっとね、言い過ぎ持ってるんじゃないかみたいな。ことがね、まあ、いろいろありましたと。まあ、そう思いますよね、普通ね。まあ、3倍速くなるってことは、単純にまあ、パーセンテージで言うと 300% アップっていうことなんで、例えば普通のね、まあ、例えばお店とかで言うと売上3倍になりましたっていうのね、同じことですよ。まあ、それはそんな簡単なことじゃない。これがね、割とそんな持ってなかったんじゃないかっていうのはね、まあ、ちょっと使ってみて分かったわけなんですけども、で、一応ね、まあ、もちろんそんないいとこばっかりではないので、まあ、これからね、ちょっとデメリットを含めて、ちょっと3ヶ月使った正直な感想をね、まあ、共有したいかと思います。で、M1 MacBook Air の前はですね、まあ、僕の場合だと、インテル版のプロ13インチの、まあ、フルスペックを使ってたわけなんですが、まあ、詳しい違いっていうのは、インテル版と、比較した動画がね、徹底比較した動画あるので、ちょっとこちらもね、ご覧いただきたいんですけども、まあ、フルスペックのねそのプロの13インチとかと比べてもですね、まあ、性能とかもちろんなんですけども、バッテリーもねやっぱ全然違ったりしますね。まずね、ちょっと外観についてなんですけども、外観レビューですね。まあ、基本的に今までの、MacBook Air と、まあ、全く同じですね。まあ、外観とおなじみのこのアルミニウムの、まあ、デザインだったですね。まあ、シザー構造とかで、まあ、打ちやすい、キーボードですね。720p のウェブカメラ、搭載だったですね。まあ、スピーカーの位置とかも、まあ、同じなので、あと、まあ、使いやすいトラックパッドとかね、そこら辺も全く同じです。あと、画面も13インチの 2560×1600pixel の解像度の、まあ、レティナディスプレイということで、まあ、特にね、そんなデザインとかについて、まあ、不満みたいなのね、まあ、特に、まあ、ないかなっていう、感じですね。だね、Air のこのいい点っていうのは、この傾斜のあるね、まあ、デザインのおかげでですね、四角い形状の、例えばプロとかに比べて、タイピングがね、結構、まあ、しやすいっていうところがありますね。まあ、今回やっぱりその中身の結構アップデートに、特化してるので、まあ、外観とかは、デザインとかは今まで通りっていうところですね。あと、まあ、電源ボタンもね、内蔵してる、指紋認証ね、指紋認証のセンサーも押しやすくてですね、今まで通り便利かなっていうところ。また端子は左にね、サンダーボルトですね、まあ、USB4 のポートが2つ、
まあ、USB-C なんですけども、まあ、右側には、イヤホンジャックがね、搭載されてますと。まあ、スピーカー性能はね、まあ、結構 Windows とか、まあ、いろんなラップトップ PC ね、まあ、あったりするんですけど、まあ、普通に使う分にはね、まあ、そんな問題なくね、まあ、使える感じになってますね。はい。まあ、これ、ちょっといい感じでしょう。はい。まあ、インカメラ性能はやっぱね、720p の画質のままですね。まあ、まあなので、まあ、ノイズとか正直ちょっとひどいんですけども、まあ、若干、まあ、前のインテル版に比べると、まあ、イメージプロセッサーですね、画像処理が入ってるので、まあ、気持ちね、マシになったかなっていうぐらいです。まあ、画面に関しては以前のね、インテル版のエアではちょっと対応してなかったですね。高色域ですね。まあ、P3 っていうものに、対応したので、まあ、これ何かっていうと画面上で要するに表現できる色の範囲っていうのが、まあ、広がったわけなんですよね。色合いをね、変えたりとかですね。あと、ま、動画編集とかの部分でも、まあ、プロとのその画面の差がなくなったっていうのは、非常に嬉しいかなと思います。で、ここからちょっとお待ちかねね、性能のレビューの方な、いきたいと思います。で、ちなみに今、僕が現在使っているのはメモリ、16GB、容量が 1TB の、GPU が8コアモデルのものですね。の MacBook Air ですね。はい。で、一応3ヶ月使ってみた、感想なんですけども、はい。まあ、非常にやっぱ優秀で、まあ、動きもサクサクでね、やっぱスムーズに使えるっていうね、まあ、印象は本当に変わらずっていうところで、はい。まあ、非常に快適ですね。あと、ま、Air はね、そう熱を冷却するためのファンっていうのが、まあ、ないんですけども、まあ、扇風機みたいなものですね、がないんですけども、特にね、そんな熱くなるってことはなくですね、まあ、フリーズとかそういうのも、ま、一度もなく、使えてますと。まあ、普段は結構、まあ、Google Chrome とかね、で、ウェブサイト見たりとか、まあ、YouTube 見たりとか、まあ、写真編集ぐらいなんですけども、それぐらいではね、本当全然ね、問題ないかなというところですね。まあ、一応、Geekbench のね、スコアっていうのも共有しておくんですけども、まあ、いろんなところね、こう言われてる通りですね、まあ、インテルの、例えば Core i9 をね、乗せた MacBook Pro の16インチ、まあ、これ30万ぐらいするんですけども、まあ、それとかを上回る数値的にはそういったね、値が出てるというところですね。まあ、よかったりとか、まあ、ハイエンドのその Windows PC とかと比べても、まあ、そこまでその引きを取らないような、数値にはなってます。まあ、この性能が、まあ、やっぱりその標準モデルというか、一番安いね、例えば MacBook Air とかでも、変わらないっていうところで、これすごいですよね。やっぱコスパがえぐいというか、非常にすごいなっていうところですね。あと、ま、僕は、あと、もちろんね、この YouTube の動画編集でね、使用してるんですけども、まあ、前回ね、レビュー動画でもね、まあ、実演したんですけども、4K 動画であってもですね、まあ、一度も例えばその Final Cut Pro がカクついたり落ちたりっていうね、ことは、なかったですね。まあ、なんで 4K 動画の編集とかもね、サクサクできる性能になってます。まあ、実際あの後、まあ、4K の編集をね、結構何本かね、やったんですけども、特に本当問題なしで、多分最近フル HD でね、撮影してるんですけども、4K 動画は結局なんか重いっていうんですよ。容量が重いです。まあ、最近はまあフル HD でも編集、フル HD で、ね、編集してるんですけども、ただね、本当編集の感覚っていうのは、4K、まあ僕の場合は 24fps ですけども、フル HD でも、まあ正直わかんないんですよね。まあ前回動画で言った通り、いつの間にか 4K にすり替えられててもわかんないレベルで、できるっていうのはすごいなと思いました。あとまあ動画の書き出しとかも非常に早くてですね、爆速なんですけども、動画編集、まあ、後に、まあ、要するにこれ動画編集した後にアップロードできるようなね、まあ、YouTube とか上げれるような形に、変換する作業なこう、まあ、書き出しって言ったりするんですけども、まあ、15分前後の、まあ、動画ですね、まあ、4K で 24fps、まあ、1秒間24コマ入ってる動画のことなんですが、まあ、その動画でだいたい6分か7分ぐらいでね、終わっちゃいますね。まあ、例えば、まあ、さっき言ったその前はインテル版の、ね、Pro 13インチ、まあ、一応フルスペック使ってたんですけども、まあ、そもそもね 4K 動画を20分前後でやつで、ね、編集するっていうのは、まあ、できなくはないんですけども、結構片付いたりとか重かったりっていうのもあったりするんですが、でも書き出しとかに、ね、関しては、そもそも 4K 動画とかだと、まあ、2、3倍の時間はかかるかなっていうところで、まあ、なんで14分からまあ20分ぐらい本当に長い時ではかかってましたね。まあ、なんでそう考えるとアップルの、ね、発表内容ってそこまで持ってないんじゃないかなとちょっと思いましたね。性能とかで言うと最大、まあ、これ Air と比べてなんで最大3倍高速とかね、ちょっと最初説明したと思うんですけども、こんだけやっぱ本体が薄くて軽い、まあ、その Air でですね、この性能が持ち運べるっていうのがね、非常に嬉しいなと思います。あと、まあ、バッテリーの持ちとかもね、やっぱめちゃめちゃいいので、まあ、充電器を最近ね、ほんと一切ね、持ち歩かなくなりました。まあ、今までだとね、結構外で作業したい時とかに、まあ、動画編集ってね、ほんと2、3時間ね、すると、ほんと充電なくなっちゃうことが結構あったんですけども、カフェとかでね、作業する場合だと、まあ、電源必須みたいな形だったんですけども、まあ、それは一切なくなりましたね。まあ、なんでほんとどこでも作業できたりするので、その、自由度っていうのが非常に上がったので、これはね、めちゃめちゃいいな。いつもね、その電源とか探してる方はね、これ M1 にすべきかなっていう、ね。思いましたね。まあ、なんでこのバッテリーのね、減りを本当に気にせずね、作業できるっていうのが M1 ね、特にこれ非常にメリットかなって思います。ということで、いろんな方、含めてですね、その M1 のまあ性能とかね、もうバッテリー持ちとかめちゃめちゃいいよねっていうね、話はね、もうそれは分かったと。
わかりましたと。もちろん M1 といえどもね、やっぱまだまだその発展途中であるので、はい。まあ、やっぱ完璧ではないですね。うん。新たなものにどうしてもね、こう移行する、時っていうのはどうしてもね、問題っていうのはね、少なからず起きると。はい、まだまだやっぱ人間でいうね、ティーンエイジャーなので、なので、まあ、ここからちょっと3ヶ月使ってみて、そのまあ、デメリット的なところですね、もう出てきたので、まあ、そこら辺もね、ちょっと細かいところまで正直に、ね、お話ししたいかと思います。で、まずは、こう、前回の内容とちょっと被るんですけど、ここはね、まず、メモリ不足ってところですね。まあ、これに関してはね、まあ、以前の、まあ、8GB メモリで容量が 256GB、まあ、いわゆる一番安いモデル、標準モデルを、使って起こったことなんですけども、まあ、正直これ、まあ、半分ね、ちょっとわざと起こしたところもあるんですが、まあ、どういうことが起こったかっていうと、まあ、メモリ不足っていう警告が出たんですよね。動画編集で 1080p ですね。まあ、標準の動画で、まあ、大体20分を超えるものを編集してて、まあ、その途中で出たんですけども、まあ、ファイナルカットプロで、まあ、要するにメモリ 8GB もう使い切ってて、足りないってことですね。この警告出た理由っていうのは単純に SSD、その容量のね、256GB を結構まあ使い切ってたから、もう、なんかそのメモリーなんで記憶するとこがないと。まあ、その状態で、まあ、警告が出たっていうね、経緯なんですけども、まあ、どうしてこれが出るかっていうと、メモリで、例えば、足りない場合っていうのは、その容量のね、SSD の方で一時的に保存するっていう仕組みがあって、まあ、スワップ領域ってね、言ったりするんですけども、まあ、要するにそっちの方ももういっぱいで、もう全部埋まっちゃってると。バケツにもう水入れるとこないよ、みたいな、感じで、一時的にその記録するとこがないので、もうアプリ閉じてください、みたいな感じですね。はい。まあ、シンプルに言えば容量が不足しているというところです。まあ、なんで動画編集としては20分を超える動画とかになってくると、やっぱメモリ 16GB とかですね、また容量を、まあ、少なくともやっぱ512とか 1TB ぐらいにね、しておくのが、おすすめかと思いますね。続いてはですね、相手のデメリット、接続端子がやっぱ2つしかね、ないっていうところが不便だなっていうところで、まあ、例えばこういった僕もね、外部の大きいディスプレイに繋いだりするんですけども、まあ、例えば繋いで、あとまあ、充電ですよね。充電しながらやるとかってなると、もうこれでもう2つ埋まっちゃうんですよね。まあ、だったりですね、あと、ま、充電するときに、やっぱりこの右側にはね、ないので、例えば右側にね、コンセントがあった場合って、こう、いちいちこう回してこないといけないっていうね、あったりするので、まあ、そういうのはやっぱね、不便かなって、地味に面倒だなっていうところですね。あと、やっぱ SD カードとか読み込む場合にはですね、やっぱこういった USB ハブとか、また挿して、使わないといけない。まあ、まあ、不便だよねっていうところで、まあ、次のモデルではですね、やっぱ本体自体に、昔の Mac みたいに SD カードスロットが入ったりとか、そういった噂もあるのでね、ちょっと今後に期待したいなっていうところではあるんですけども、個人的にはね、やっぱ両側にこう端子がね、やっぱ欲しいなっていうね、ところですね。続いてのデメリットはですね、やっぱ外部ディスプレイの接続はやっぱ1台しかできないっていうところですね。あとちょっと接続の仕方によってはバグるかもっていうところで、まあ、今の仕様的にはその、まあ、外部ディスプレイの接続1台のみっていうね、ことになってます。例えばデュアルモニターとかに接続しても映らないので、まあ、そこに注意が必要かなと。まあ、一応裏技的なことをなんかやれば、まあ最大でなんか6台ぐらいね、繋いだ猛者とかもいるんですけども、まあ、一応公式の仕様としては、ディスプレイはね、1台しか繋げないことになってるので、まあ、なんで結構大きいディスプレイ使ってる方とかね、まあ、2台分みたいな感じで使ってる方も、結構いるみたいですね。まあ、なんでディスプレイを結構繋いだい方みたいな関しては、ちょっと注意が必要かなと。で、あと僕はね、特に大丈夫なんですけども、どうやらその M1 MacBook に直接、例えば HDMI ですね、USB ハブかまして、HDMI ケーブルを挿して、この外部ディスプレイに繋いだ場合だと、まあ、どうやらモニターによってはなんかね、画面がちょっとバグっちゃうとか、ザラザラにななんか色味が変わっちゃうとか、なんかそういうこともね、ちょっとあるみたいだと。いくつか見ましたよ、そういう動画も。で、僕の場合、一応 USB-C で直接繋いでるんで、Type-C でね、繋いでる場合には、特にもう、サンダーボルトですね。サンダーボルトにそのまま繋いでる場合には、特にね、まあ、不具合とかはないので、まあ、もし HDMI でね、ちょっと繋ぐみたいな方は、ちょっと注意した方がいいかもしれないですね。はい、モニターによってちょっと表示が、バグるかもしれないっていうところ。あとはね、Bluetooth 接続がね、やっぱちょっとね、不安定かなっていう時もありますね。一応前回の動画はロジクールさんの、マウスですね。MX Master 3、レビューしたんですけども、この中でね、まあ、これ自体はね、非常に快適に使えてますと。たまにちょっとね、ちょっとラグがあるような、こう動かした時の動きと合ってないみたいなね、時があったりとか、まあ、そんな気にはならないんですけども、あとま、動画でもその話したんですけど、以前使ってたね、この MX エラーがね、こいつはもうね、繋がらないんですよね、完全に Bluetooth が。一応アップデートしてもね、なんかダメだったので、まあ、もしかしたら、まあ、マウス本体ね、問題かもしれないんですけども、まあ、それが M1 なのかちょっとね、なんともわかんないんですけども、まあ、古めのその、もしかしたらマウスとかで、まあ、あるので、まあ、相性とかがもしかしたらあるのかちょっとわからないんですけど、まあ、もしかしたらその古めのマウスとかであれば、接続がなんかでうまくいかないみたいなことはあるかもしれないので、まあ、ちょっと注意が必要かなと。はい。一応 MX Master 3に関しては非常に、快適に、使えてますので、こちらは非常におすすめです。まあ、あと、まあ、細かい点で言うとですね、トラックパッドがね、反応しなくなることが、
何回かありましたね。まあその起動するといきなりその動かないみたいなことはありました。まあ再起動したら、まあ治るんですけど、まあ治ったんですが、まあでもそれぐらいかなっていうところですね。まあ3ヶ月の間で、まあおそらく5、6回とかですかね。まあほぼそんな起きてはないんですけども、まあ一応事実としてね、まああったので、まあ一応共有しておこうかなっていう感じですね。まあ今までその3ヶ月使ってみてね、まあちょっと気になる点というか、まあデメリット的なところを、語ってきたんですけども、まあ基本的にはね、まあ一応問題ないので安心してください。まあ使用時間のまあ 95% はですね、普通に思った通りね動くので、まあさっきまあ例えばお話ししたその細かいバグみたいなところはですね、まあなんで残りの 5% まあほどの頻度なので、まああくまでまあそういうこともあるよねっていうまあ参考程度にちょっと捉えて、いただければと思います。でここからちょっと、最後まあ M1 MacBook のその買い方のところですね。でまずちょっとプロとねじゃあエアーね、まあちょっと似てるところもあるんで。でまあどっちにするかみたいなところですよね。お話ししたいと思うんですが、まあ主な違いとしてはプロの方が重くてまあ大きい代わりにまあバッテリー持ちがプロの方がね、いいです。まあ熱を逃がせるファンっていうものがね、プロの方には内蔵しているので。まあ、例えばその、長時間作業ですね。長時間の、例えば動画編集とか、まあ、重めの作業とかは、プロの方が、まあ、向いてるのかなと思います。ただ正直ね、その、どっちがいいのかっていうのは、まあ、その人の使い方にもよるので、まあ、本当にその一概にはね、まあ、言えないんですけども、まあ、僕、個人的にはですよ。個人的には、まあ、エアーの方がおすすめかなっていうところで、まあ、理由としてはですね、もちろん、懐にもその、重さもですね、軽いと。価格も安い。重さも軽くて、まあ、性能もね、そんなプロと、まあ、大差ないので、僕はエアーの方がおすすめかなっていう感じですね。気になる点とかあればですね、コメントをしていただいてですね、ちょっと個別に対応したいと思いますので、コメントね、お待ちしております。あと、メモリーですね。よく聞かれるのは、まあ、8ギガ、16ギガバイト。まあ、どう選ぶかみたいなところなんですが、まあ、メモリーについては、まあ、90% の方はですね、まあ、8ギガバイトで十分だと思います。まあ、例えば、テキストベースで主に使うですね、まあ、学生さんとかですね、まあ、会社員の方とか。であればですね、まあ、メモリー8ギガバイト、256ギガの、まあ、例えば容量とか、まあ、ちょっと使い方にもよりますけども、本当もその一番安いモデルで、まあ、充電持ちもいいので、まあ、性能自体、中身自体、ね、チップ自体は別に同じなので、充電持ち良くて持ち運べるので、非常におすすめかなと思います。まあ、逆にそう残りの 10% の人はですね、例えばその Adobe 関連のアプリをよく使うとかですね、まあ、Photoshop とか Lightroom とか、まあ、イラストレーターとかね、まあ、だったりですね、まあ、がっつり結構動画編集ですね、まあ、例えば20分を超えてくるような動画だったりとか、まあ、4K の編集とかですね、とかする方ですね、まあ、映像関係の方とか、例えばですけど、はい、まあ、僕みたいにその YouTuber とか、まあ、そういった方はですね、まあ、メモリ 16GB ね、やった方がいいと思います。で、容量もやっぱ少なくとも、512GB から、まあ、1TB ですね。がっつり動画編集したいとか、考えてる方はですね、16GB。まあ、それぐらいのね、容量はないとね、なかなかちょっと厳しいのかなっていうところはありますね。まだ、さっきね、ちょっとお話ししたと思うんですけども、まあ、もし待てるのであれば、そのハイエンドの、まあ、上位モデル、プロの、まあ、14インチだったり16インチが、まあ、今年おそらく半ば以降あたりに、まあ、登場すると言われてますので、まあ、そこまで待つのもね、ありかと思いますね。まあ、僕の場合、今のところね、その M1 Air で、まあ、プロ例えば14インチとかの発売までがっつり使ってですね、まあ、新型登場したらそっちに乗り換えるっていうね形を取ろうと思ってます。16インチでもね結構魅力的なんですけども、まあちょっと発売されてからね、まあ、様子見ようかなっていう感じです。まあ、なんで今後のその新型の例えば MacBook Pro だったりですね、まあ、新型の MacBook、まあ、Air に関してもですね、詳細はね別の動画で、まあ、どういうスペックになるのとか、だったり、まあ、デザインとかね、まあ、もし気になればですね、そちらの方の動画で解説 してますので、概要欄下の方からよろしければねご覧ください。あと、まあ、他の Apple 製品ですね。まあ、最近だと iPad Pro とか、まあ、AirPods とかが、まあ、そろそろ出るんじゃないかと言われてますので、まあ、そこら辺もちょっと購入、検討している方とかはですね、ぜひちょっと参考にしてみてください。なんでこちらの動画少しでも役に立ったと思った方はですね、ぜひ、グッドボタンだったりですね、チャンネル登録、まあ、通知ベルのね、押していただければと思います。ということでまたね、次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。